どうも、影庵です。今日は2019年12月13日金曜日の朝ですね。久々のウォーキングになります。最近ちょっと歩けてなかったんでね、歩かなあかんなあかんなと思いながら、朝の寒さに負けてですね、歩いてなかったんですけども、やっと今日から歩くのを再開することができました。よかったです。やっぱりね、ウォーキングは基本ですね、健康の基本というか、これがあってウォーキングをするから健康が保ってるような気がしてます。ということでですね、ちょっとね、体をねもうちょっと鍛えていくというか、もうだんだん年齢がね上になってきてるんで、しっかり体を、鍛えていきたいなというふうに思っております。でですね、来年の1月からね、僕は空手をね再開することを決めました。空手ですね、20歳の頃からちょっとやってたんですけども、行ってはやめ、また行ってはやめっていうのを繰り返してたんですけど、来年1月からはね、しっかりと習得したいなというふうに思っております。というのはですね、僕がねちょっと体の使い方講座みたいなものをね、開催してやりたいなというふうに思ってましてですね、体を、自分の思い通りに動かせるようになって、それによってね、生活することが楽になるような体の動かし方ですね、そういうものをちょっと極めていきたいなというふうに思っております。その一つとしてね、空手を やることによってね、こう例えば正拳突きがこうありますよね。正拳突きがこうあって、その自分の考えて頭で考えた軌道と同じように正拳突きをこうするという、そういう動きをね、訓練することによってですね、人間の、身体能力というか体っていうのはどんどんこう向上するというかね、そういうふうに思っておりますんでね、それをやりたいなというふうに思っております。で、例えばこう、背骨があって、背骨を1本ずつこう折りたたんでいくとかですね、こう沈んでた状態から立ち上がっていくとかね、そういう動きとか、そういうのをちょっとトレーニングしていってですね、自分の体をね、自分の思った通りに動かすことによってね、いろんなこう働きがあるというか、例えばこういうふうにね、これちょっと分かりにくいですね、これで人間を持ち上げると簡単に持ち上がるとかですね、そういう動きっていうのがあるんですね。で、そういうものを全部習得していってですね、それを人に伝えてですね、それによって楽に生活ができるようになると、で健康を保てると、そういう講座ですね、それを作りたいと思います。それと並行してですね、お年寄り向けにね、コグニサイズなどをね盛り込んだね、体操教室みたいなものをね、まあ、それはワンコインぐらいで、参加できるようなね、講座と、安い講座と、ちょっと本格的にこう自分のパフォーマンスを上げるようなね、そういう講座を作っていきたいなというふうに思っております。ということでですね、今日は、ウォーキングをできたことが嬉しいというか、やっと歩き出したなというふうに、自分で思っております。ではこれで終わります。今日もよっしゃーでいきましょう。